皆さんこんにちは、ゆずきゆかりです。強力なカードと戦術を惜しみなく使う EDH、通称 CEDH のプレイ実況動画、ゆかりん CEDH へようこそ。ゆかりん CEDH は4人対戦の中で私がどうやって勝ちに行くかのゲームプランの解説や読み合いなどをメインとした実況動画を目指しています。カジュアルフォーマットだけど真剣に勝利を追求するのもとても楽しい、私なりの EDH の楽しみ方を共有できたらとても幸いです。ゆかりん CEDH はペイトリオンサポーターの皆さんの提供でお送りいたします。ペイトリオンサポーターにはゆかりん CEDH ディスコードサーバーへのアクセス権やオリジナルステッカーなどの特典がついてきます。気になる方は動画概要欄のリンクからぜひチェックしてみてください。また、インクドゲーミングにてゆかりん CEDH のプレイマットの販売を開始しました。こちらも気になる方は動画概要欄のリンクから詳細をチェックしてください。それでは本日のデッキ紹介の方に移りましょう。今回使うジェネラルはフェイに呪われた王コルボルド。コルボルドはエルドレインの構築済みブロールデッキで登場したジェネラルで、戦場に出た時と攻撃する時に自分のパーマネントを生贄に捧げる能力と、自分がパーマネントを生贄に捧げるたびに自身にプラス1カウンターを乗せながらワンドローする効果を持っています。ドロートリガーに必要なタイプに縛りはなく、クリーチャーやフェッチランド、宝物トークンなど様々なパーマネントからアドバンテージを稼ぐことが可能です。コルボルドといえば食物連鎖を採用した方が有名ですが、コンボパーツの性能が低かったり、食物連鎖をデモニックコンサルテーションで探すという食物連鎖の一番強いムーブを活かしにくいジェネラルである点が個人的に好きではないので、今回はハドバの恐喝者の連続リアニメイトを主軸とするストーム型を使っていきます。ストーム型のコルボルドの動きは非常にシンプルで、ハドバの恐喝者で宝物トークンを生成してからコルボルドを展開。コルボルドが出た時の効果でハドバの恐喝者を生贄、宝物トークンでマナを生成しつつデッキを掘り進め、リアニメイト呪文でハドバの恐喝者を再び出し宝物トークンを補充。あとは除去呪文やサクリ台でハドバの恐喝者を墓地に送ってリアニメイトするのを繰り返し、最終的にブリーチコンボや波乱の悪魔と死体のダースを使った無限コンボなどでのフィニッシュを狙います。ストーム以外のプランもムカつきやネクロポーテンスのようなスピードと破壊力抜群の急戦が得意なジェネラルです。コルボルドのマリガン方針は非常にシンプルで、コルボルドを出せるマナを確保しつつハトバの恐喝者にアクセスできれば合格。あとは連続リアニメイトのパーツがあれば嬉しいといった感じです。それでは対戦相手のジェネラルを見ていきましょう。今回の試合はトイメンの先行で私は3番手。トイメンが使うのが黄金期渡しグル。6コストと重めのジェネラルですが、探査によるコスト低減が可能。フェッチランドやサーチカード、宝石の睡蓮などを墓地から追放して低消費で簡単に出てきます。対象は相手依存ではあるものの、マナさえあれば起動効果で相手の勝負札への回答をいつでも回収できるのが強み。マナが溜まるとゲームを完封できるポテンシャルを持った CEDH では珍しいコントロールデッキです。守りに厚いジェネラルですが、神聖化を使って船砕きの怪物を持ってきてから無限マナコンボにつなげたり、サクリファイスでタシグルをマナに変換してからムカつきにつなげたりと、攻めに転じるのも得意なのが特徴です。神茶が使うのがオズワルド・フィドルベンダー、アーティファクト版出産の殻の能力を持ったジェネラルで、戦況に応じたスタックスやコンボパーツを探せるのが強みです。オズワルドは現実師のコテを装備したら、1マナアーティファクトプラス白2マナからゲームエンドまで持っていける決定打を持っていて、スタックスデッキにありがちな、相手を遅くしたけど自分も遅く、結局盤面を返されて勝ちきれないという問題を克服したジェネラルです。コルボルド視点だと墓掘りの売りを出されると困るので要注意です。そして下茶が使うのが金銭の打破者アーミクスとルーデビックの名作クラムの組み合わせ。ムカつきブリーチでもコンタッサのグリクシスパッケージに加えて、ジェネラルで除去とリソースの両方を確保できる万能デッキ。アーミクスを活かすためにアーティファクトを多く並べてくると思うので、ハドバの恐喝者が主軸のコルボルドからしたら結構嬉しい相手ですね。ただし、あまり悠長な展開をするとアーミクスで着地したてのコルボルドを処理されかねませんし、アーミクスに限らず、ダシグルもオズワルドも時間が経つと制圧力が非常に高くなるタイプのジェネラルなので、コルボルドを出したターンに決めきるぐらいの気持ちで臨みます。マリカンでは2ターン目までにコルボルドを着地させるためのマナ加速と、遅くても3ターン目までにハドバの恐喝者にアクセスする手段を探しに行きます。ハドバの恐喝者である程度宝物を生成できれば、連続リアニメイトまでつなげるのは簡単ですが、ハドバの恐喝者がカウンターされたりコルボルドを除去されてしまうと、動きが大幅に遅れてしまうので、3ターン目に勝負を仕掛けるのを狙うのであれば、リアニメイト呪文のようなリカバリー手段も欲しいですね。2ターン目に勝負を決めれる早いハンドか、3ターン目にリカバリー手段も用意しつつ仕掛けれるハンドのどちらかを目指してマリガンしていきましょう。まずは最初の7枚。ファットランド、霧深き雨林、深き闇のエルフ、金属モックス、エルビッシュスピリットガイド、資源の浪費、選別の儀式。2ターン目に選別の儀式を唱えることができますが、盤面を吹き飛ばした後にコルボルドを出してその後のドローに期待するのはそこまで強くなさそうです。選別の儀式で除去できないアーミクスにコルボルドを対処されてしまうと、ほぼ罪なのでマリガンします。乾燥大地、新緑の地下墓地、チェスカの石、湿地の干潟、エルビッシュスピリットガイド、動く死体、ハトバの恐喝者。これはなかなか強そうなハンドですね。2
ターン目に鳩場の恐喝者で宝物を生成してから、ジェスカの意志とエルビッシュスピリットガイドを組み合わせてコルボルドをキャスト。鳩場の恐喝者を生贄に捧げてから動く死体でリアニメイト。宝物で一気にドローを進めていける勝ちパターンが揃っているハンドです。鳩場の恐喝者とジェスカの意志で必要なマナを確保するのは、この卓なら難しくなさそうなのでキープします。上茶と下茶が7枚、対面が5枚キープでスタート。対戦よろしくお願いします。ゲーム開始前に上茶が前兆の時計を追放して宝石の洞窟をプレイ。対面のターン、関節の沼をセットランドしてから金属モックスをキャスト。深き闇のエルフを刻印して、お次は電刻の玉璽をキャスト。ライフを2点失い、ライブラリーからカードを1枚トップに積み込んでから上茶にターンを回します。上茶のターン、平地をセットランドしてから稲妻のスネ当てをキャスト。オズワルドの対処がしづらくなるのは厄介ですね。下茶は私にターンを回します。私のターン、ドローは魔力の質。上茶のオズワルドでスネ当てをコストに絡みつく鉄線を持ってこられると無力化されてしまいますが、盤面が並んでいないオズワルドが鉄線を出すと自分の動きも捨てることになるので、もしスネ当てを生贄に何かを出してくるとしたら、3なる補給になると思います。ですのでここは素直に魔力の質を温存せずに展開して次のターンに一気に仕掛けるプランでいきます。もしムカつきを警戒して3なる補給を出されたら連続リアニメイトが通りやすくなり、逆にこちらの美味しい展開になるかもしれません。乾燥大地でバッドランドをフェッチしてから魔力の質をキャスト。相手がアーティファクトをもっと並べてくれることを祈ってターンを回します。下茶のターン、関節の沼をセットランドしてからソルリングをキャストしてターンを終了。対面のターン、マナクリプトをキャストしてから吹きさらしの荒野をセットランド。トロピーをフェッチしてから吹きさらしの荒野を探査で追放してタシグルをキャスト。電刻の玉璽が墓地に残っているのがいやらしいですね。上茶にターンが回ります。上茶のターン、古の居住地をセットランドしてからオズワルドをキャスト。即座に稲妻のスネ当てを装備してからオズワルドの効果を起動。コストは古の居住地。墓掘りの檻はやめて、墓掘りの檻はやめて、墓掘りの檻はやめて。セーフ。サーチされたのはエスパーの保証。上茶はターン終了を宣言。私にターンが回ります。うまいこと見過ごされたみたいです。アーティファクトの数も良好。勝負を仕掛けに行きましょう。私のターン、ドローはネクロポーテンス。万が一ドローが詰まった時に活躍してくれそうです。まずは湿地の干潟をセットランドしてからジェスカの意志をキャスト。対象は下茶。上茶がエスパーの保証でドローしてからジェスカの意志が解決し、赤マナを6つ生成。お次は赤マナと残った無色マナを使って鳩場の恐喝者をキャスト。どうやら誰も防御の準備はできていなかった様子。鳩場の恐喝者が解決し宝物を5つ生成。湿地の干潟を生贄にバユーをフェッチ。そして、手札のエルビッシュスピリットガイドと浮いている赤マナ、バユーを使ってコルボルドをキャスト。コルボルドの出た時の効果で鳩場の恐喝者を生贄に下船の教師をドロー。さあ、どんどんライブラリーを掘り進めていきましょう。宝物で黒マナを生成して浅すぎる墓穴をドロー。浅すぎる墓穴をキャスト。鳩場の恐喝者をリアニメイトして宝物を5つ生成。これだけ宝物があれば完走できるはず。宝物で黒マナを生成して吸血の強治者をドロー。早速吸血の強治者をキャスト。ライフを2点失い波乱の悪魔をライブラリートップに積み込みます。そして宝物で黒マナを生成して波乱の悪魔をドロー。さらにもう一つ生成してノウボをドロー。浮いているマナを全部使ってソーランの悪魔をキャスト。これで鳩場の恐喝者を繰り返し墓地に送る手段を確保できたので、あとはフィニッシャーか無限リアニメイトのカードを引ければ私の勝ちです。宝物で黒マナを生成。ソーランの悪魔で鳩場の恐喝者に1点与えながら踏み鳴らされる地をドロー。宝物で今度は赤マナを生成して鳩場に1点与え破壊。極楽鳥をドロー。浮いている2マナを使って動く死体をキャスト。鳩場の恐喝者をリアニメイトし宝物を5つ生成。宝物を生贄に黒マナを生成し鳩場に1点。豪快の突入をドロー。宝物で赤マナを生成し鳩場に1点与え破壊。汚染された三角巣をドロー。黒マナを生成しエスパーの保証に1点。秋の帳をドロー。さらに黒マナを生成しタシグルに1点与えワンドロー。きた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 ー。ドローしたカードは死体のダンス。無限コンボのピースが全て揃えました。まずは死体のダンスをバイバック込みでキャスト。私の墓地の一番上のクリーチャー、鳩場の恐喝者をリアニメイトし死体のダンスを手札に戻します。鳩場の恐喝者で宝物を4つ生成。5マナ生成し、波乱の悪魔で鳩場の恐喝者に2点与え破壊。予知を3点は対戦相手に飛ばします。実際の試合では死体のダンスを見せた段階で対戦相手が降参し、カードを片付けてしまいましたが、うっかりエスパーの保証を除去してしまったので、宝物の生成量が1つ足りず、このままでは無限ループになりません。現状宝物が8つ残っていて、宝物を5つ消費すると5ドローしながら宝物が4つ返ってきます。20枚以上引けるので、宝物がなくなる前に他のリアニメイト呪文で宝物を補充したり、ループを修復するのに必要なカードを引き込めるはずです。スカークの炭鉱者で鳩場の恐喝者をマナに変換するか、願い爪のタリスマンを相手に押し付ければ、死体のダンス1回で5マナ生成できるようになり無限ループが成立するようになります。最後に豪快の突入などでコルボルドを退場させることで強制ドローを停止し、波乱の悪魔で対戦相手のライフを削り切って私の勝利です。対戦ありがとうございました。
私のうっかりで締まらない終わり方になってしまいましたが、立ち上がりが遅めの対戦相手に鳩場の恐喝者がうまく刺さった試合になりましたね。出力が相手次第という懸念点はありますが、アクセスしやすい鳩場の恐喝者と大量に採用できるリアニメイト呪文を揃えるだけでおおよそ勝ちっていうのは食物連鎖型にはない魅力ですので、食物連鎖型のコルボルドをプレイしている方も、ぜひストーム型コルボルドで大量ドローを楽しんでみてください。それでは今日の動画はこれにておしまいです。もしゆかりん CEDH を楽しんでいただけたら、チャンネル登録と高評価をお願いします。最後までのご視聴ありがとうございました。また次回お会いしましょう。